はい、ゲームコレクターの酒館です。チャンネル登録よろしくお願いします。ゲームコレクター酒館はハミリタイ。前回でね、早くもか分かんないんだけど、レベルマックスになってしまったんで、こっからはもういかにイベントをこなすかというところになりますが、ウィロー、6回目。一応2回ほどね、に分割してるから本当は4回目なんだけど、6回目やっていこうかと思います。リセットということで、なかなかにやばいですね。あれ？前回せっかく戻ったのに。ちょっと待って、これは、まあ、武器は、装備。これか。じゃあ、こうか。絶対戻った方が楽だよね。よしよし。よう、ウィロー。お前の行きたいところならどこへでも連れてってやるぜ。さあどうする？今ここから始まるのにここには来れないのね。よし。だったらあそこからスタートしてくれた方が。あ、でもそっか、ここでアイテム取ったりしてパスワード取るとここになるってことか。まあいいや、ちょっともうこれで行きましょう。あー、また見てしまった。これは長いんだよ、話が。いや、もういいんです、そんなのは。こうやったらほら出てこない。ここ出てこなくする方法あんのかな。ああ甘かった。ちょっともうアイテムでマジックはこれだな。ヒースメールにまた切り替え。よーし。てかもう戦う必要ないから、戦ってもレベル経験値か上がらないから、もうボスだけ倒せばいいよ。もう基本はできるだけもうすり抜けで。おおおお。で、ここを抜けると、ここにいない抜けた。よし、じゃあどうしようかな。いや、引っかかってる。よし、とりあえず道なりか。うわ、やべ、体力が。いやまあ、とりあえず次の回復ポイントに、てかなんかチェックポイントっぽいとこに行きたいな。いや、もういいや。いいんですよ、君たち倒さなくても。強すぎて。あ、怖い。ちょっと待って、これ今、これどのぐらいレベル、経験値が上がってんだろう。もしかして、ここで経験値稼ぎした方が稼げたかもしれないな。うん、あるよな、そういうポイント。どっちだ？とりあえず下行ってみようか。っていうか、ちょっと2発で倒せる。とりあえず右手の法則的に行こう。
あれ、これなんか見たことある、もしかして。ないか。やべ、やべ、死ぬ死ぬ死ぬ。行き止まりやん。右手の法則でとりあえず、こっち来たことないよね、絶対。え、どこに行くんだ、これ。なんもない。いやー、今日は多分こういう探索をずっと続けるだけの、多分アイテム取って多分地上にいれば多分パスワードは新しく更新されると思うんだよね。わかんないけど。でもこういうゲームってさ、死んだらパスワードよりもさ、ポーズかけたらパスワードにしてほしいよね。あれ、これって戻ってきたか？わかんねえな。あ、死ぬ。おお。個別に入れる場所じゃないね。いやー、ちょっと右手の法則でいくから、右手。あれ、これ戻ってきてる？あれ、違うな。どこだ、ここ。ノックマージョ、知らねえ、そんな名前の城は。あんた、魔法を信じるかね？わしが知っとるこの世の最強の呪文を教えてやろう。サンダーの呪文を手に入れた。なるほど。これは一個新しいものが手に入ったね。まあ、ゆっくりしと行きなされ。よし。これでここを拠点に戦える。戦わないけど、右手の法則でとりあえずガンガン、まあ、あとはアイテム欄埋めていくような遊び方かな。ちょっと多分開発者の想定とは大きく違う遊び方をしているような気がします。ああ、戻ってきたか。おお。 いやー、もう戦う意味がないからね。4回ぐらいか、結構厳しいな。おお。おお。おお？なんだこれ？なんだこれ？おお。お、なんだこれ？まだあんのか？斜めに進んだりし、あ、弾かれる方だな、弾かれ方だな。これ通っていいのかな、これ先に進んじゃっていいのかな、よくわかんないね。これ弾かれ方だから、こうだ。違うな、こう、左向いて弾かれて、右向いて、あれ？こうだ。こんな感じ。ね。弾かれ方にポイントがありましたね。いや、ちょっと、やばい。ちょっとはまってる。こんな感じで、ちょっと待って、こうやって。よし。 これいいのかな、進んじゃって。マジで進んでいけない気がするんだけど。これいけるのか？あ、マジか。これでいいのかわかんないけど、で、これってちゃんと進んでんのかな？
やべえ、ハマってる。これずっと同じとこループしてる、もしかして。おお、抜けた。いいのかなこれで。戻り方めんどくさいよな。またあるよ。ちょっと待って、マジで。マジですか、もうめんどくさいんだけど。これこう、こんな感じだね。絶対おかしいとは思うんだけど、遊び方としては。違うな、こうやってこうか。あ、死んだ、やばい、忘れてた、死んだ。でもあそこの回復ポイントに行ってるから大丈夫だよな。よし、ちょっと待って、あっちに行く前に、じゃあ上行ってみよう。左の法則で行こう。うわ、なんかある。ヒールボールを手に入れた。何ヒールボールって。体力を回復する魔法の玉。いや、あの、それそこにあるってことは通れないってことかい。マジか、これ通れない。え、これ通れないってことはあっちに行く方法は。マジか。ちょっと待って、マジックのどれ、ヒール、これか、ヒールボール。ヒールメイスとヒールボールの違いが分かんないけど、まあ、っていうか武器を持ち替え、ちょっと待って。ということはここに行く方法がまだあるのと、あと一回こっちに戻ろう。とりあえず今はこの上を、あれ下から来たんだっけ。あ、でもこれ多分以前通ってきたマップの使い回しだよな。だからここ一周して終わりだよな。同じなんだよ、形が。形が同じなんだよ。ほら、同じなんだよ。だ、とりあえず、今度は、この家を出て、こっちに行って、左手の法則で行こう。左、左。左で行きましょう。やべ、やべ、やべ、やべ。やべやべ、左左、やべやべやべ、左左、左左左。あっちが重要かどうかも。ああ、なるほどね、そこね、位置関係は分かった。よし、位置関係は分かった。いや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 、なんかすげえ回復した気がする。なんとなく2桁までいってもなんかフル回復しそうな勢い。てかさっきのとこにたどり着けねえな。テイルシールド。よし、魔物の尻尾でできた盾って、それは強力なんですか、わかんないけど。お、強い強い強い。よーし、じゃあこれ左手の法則で。またおかしいな、さっきのとこに行ける気配がないぐらい遠回りにしてるんだけど、こっからまた左に、ないな。戻ったな。参ったね。お、こっからまた行けるか。そんなマップ広い、広そうだな。下行くか。でも右上の方にまだマップあるな。
降りてくるだけか。わ。まあ絶対このゲームマップ書いた方がいいよ。マップ書いた方が多分いいよ。遊びやすいよ。1画面単位だからすごいマップは書きやすいと思う。詳細書かなくて、いいから。大雑把にコース取りだけできれば。あ、これさっきのところに行くからこれダメだ。なんかあるんだろう、ここで使う魔法が。ちょっと待って、なんかあるのかな。今持ってるかどうかだよな、問題は。なんかあんのかな？マジック、なんかあったっけ？フリートじゃダメでしょ？テールストーン。オカリナ。これは、これかな？なんか、リニューとか。これって何か使ったっけ？あれ？これなんだっけ？あ、いける。これか。え、違うの？でも、これを何回も使っていくのか。あ、使えない、違うじゃん。え、ちょっと待って、これはちょっと待って、これどうしたらいいんだ。あ、そうか、さっきのやつを使えばいいのか。ちょっと待って、ちょっと待って、これやばいな。回復、回復。で、マジックで、多分あれ抜けちゃうか。これじゃないのかな。さっき平気だったよな。あ、違うんだ。何なんだ。この魔法はが使え、さっき有効だったわけじゃないんだ。わからん。じゃあ次の魔法。サンダー。魔法の杖ってこれなんだっけ。あ、これ、こういう攻撃が出るやつか。オカリナはダメじゃん。テールストームってなんだっけ。関係ねえや。めんどくさいな。これなんかあるはずなんだよな、多分。フリートはダンジョンから出るやつだろう。じゃあいいや、もう。また行くか。もうしょうがない。こうか。よし、よし。あ、死んじゃった、死んじゃった、死んじゃった。ちょっと待って、さっきのマジックとか全部持ってる？ちゃんとあるね。よし。これある。ヒールボールある。どうすりゃいいんだろう。全然わかんねえ。これどうすりゃいいんだ？
でもあれだよな、これをこの上から来るパターンのところがどっかにあるんだよ。いやらしいな、この作り。絶対あそこに重要な何かがあるんだけど、あそこに行く方法が多分戻るしかないんだよ。あの宝箱の配置はずるいよね。あれ、ちょっと待って、ここってどうなんだっけ？ここからこれに上がるんだっけ？そっかそっか。だからもっと戻らなきゃいけないのね。で、右とか上に行くところをどんどん攻めていく。だからこれ右手の法則でいいのかな、こっから先は。あっという間戻るしかない。うわーうわー、よし、右右。あ、でもさっきこっち通ってるはずだよな。さっき通ってるはずだよな。でもこれマップをちゃんと把握してれば。ああ、右行く方法がない。とにかく右に行きたい。右というか東に行きたい。いやー、全然行けない。 お、なんか取れた。魔物の骨を手に。なんだっけ、魔物の骨ってなんか使う、なんか言われてたっけ。なんだっけ、魔物の骨。スペクターの呪文。スペクターの呪文。スペクターの呪文なんか持ってる？あった。 え、どういうこと？スペクターの呪文使うと何に使う、どこで使うんだ。まあちょっと、でもさっきのアイテムがまだどっかにあるはず、行けるルートがあるはず、あってほしい。いやー、もう行く方法ないじゃん、これ。どうやって行くんだ、あれ。そのさらに上に行く方法があるかどうかだな。ないよね、多分。ねえよ。さっき右手の法則言ってたのをただ単に今、あ、つか、さっき左、え？さっき左手の法則でやってたところを右手の法則に変えただけ？同じルート戻ってない？もしかして。そんな気もするよね。そういうこと？あそこに、でも可能性があるとしたら、どっかのダンジョン潜ってあそこに出てくるっていうルートもありえるよね。迷路にすらなってないな、これ。一本道じゃん。これなんだっけ？ちょっと待って、これなんだっけ？これってもしかして、ここまで戻ってきちゃった。マジで？ここであれだよな。前回までここに見張りっていうか、あれがいて入れなくて、入ったよっていう。じゃあちょっと今回は右手の法則です。もう多分一本道だったよね、さっき。あ、死んじゃった。死んじゃった。やべえ。でも多分大丈夫なはず。死にすぎだろう、最強なのに。よし。よし。スペクターってどう。あ、なるほどね。ほう。これか。もしかしたらさっきのところ、これで抜けられるのかもしれない。これいつまでやんの？
これいつ切れんのね。これいつ切れんのね。マジでこれいつ切れんのこれ。いやいや、マジで。あ、そうか、これの間は敵が出てこないのか。なるほど、いいね、これ。ただ、だいぶ MP 使ってるか。やばいな。MP が足りなくなるかもしらん。しれん。でも、これいいね。おお、いいね。でもどっかで切れるのかこれ。おお、切れた。切れたらダメなの？切れたらダメージ受けるんすか？マジか。そっか、この間、一応、ってことはモンスターにな、モンスター、ジェル？なんかこれになってると気づかれないっていう設定なのかな？なんかそういうヒントあったっけ？聞いた記憶はないけど、映画ではそうなのかな？おお。とりあえず左手の法則でいきましょう。左手の法則で。お前さ、見たところティア・アスリーンの人間じゃないようだな。なんじゃ知らんのかね、ティア・アスリーンを。この北にある小さな国の名前じゃよ。昔は豊かで平和な美しい国だったのに、今ではバブ・モーダがティア・アスリーンの城を支配して、村人たちはみんなどこかへ姿を隠してしまっているのじゃ。ああ、わしもその一人じゃがの。しかし古い言い伝えによると、あのティア・アスリーンの城は平和を愛するエローラ・ダナンの治める未来の城だそうじゃ。何でも勇敢なる選ばれし勇者が現れてこの世界を救ってくれるらしい。わしはその日の来るまでここで待っておるのじゃ。はあ、ってことは何かアイテムがないとあいつは何かしてくれないのかな。知らんけど。さあ、とりあえず左手左手。あ、やべ、こいつあれか。武器持ち替えるのめんどくさいからマジ勘弁してください。マジ勘弁してください。やばいな、今日なんかいろいろアイテム取ったよって感じだけど、なんか、だから進んでるはずなんだけど、いまいちこう、もう敵倒してないし、レベル上がんないから、進んでる感がものすごく弱いんだけど。やっぱ敵倒さないと達成感って出ないね。なんだろうな。お、さっきのとこか。お、これは。うわ、長えな。タイミングちゃんと測った方がいいな。当たり前のこと言ってる。あ、違う。あれ、くそ。
ちょっと待って、これ今スペクターじゃなくて、ここはもう回復にした方がいい。ちょっと早かったかな、回復するのは。まあいいや、ちょっと右、いや、右手の法則、再び右手の法則。さっき左だったような気がすんな。あれ？さっき左でしたっけ？ちょっと待って。まあいいや、左ね、左。さっき左手の法則でやってた気がしたけど、あれ？折り口あったっけ？ まあいいや、とりあえずこれでいこう。で、左。お？複雑だなぁ。全然もう構造がわからんって。左手、ずーっと左手。ん？わしはイーグル族のアディクと言います。あなたはバブモーダ女王を倒すために旅をしているのですね。そのあたりにぜひお願いがあるのですが、実は私たちイーグル族はバブモーダの魔法によって国を焼かれてしまいました。人々はバラバラに散らばってしまい、帰るところがなくなってしまったのです。その時私は兄のアバンと一緒に逃げたのですが、途中で生き別れてしまいました。もしアバンに会ったら、このウィングソードを渡してください。ウィングソードを手に入れた。これは使っていいんでしょうか？ 重くて傷だらけの剣だ。この剣はアバンでないと使いこなすことができません。でももしかしたら兄はすでに、あ、いなくなったよ。弱。わからん。これは使っ、いや、違う違う違う。使っていいのか、わからん。よし。左。わお。左。ちょっと待って、これはいい、後で来よう。左。全然もうダンジョンの作りなんか覚え、ああ、何もねえ。 何もねえよ。左。長えなあ。わお。あ、さっきのとこか。なるほど。おお、ちょっと待って、これ戻ってる、もしかして。さっきこういうところを降りてきた気が。やばい、2人とも来るとやばいよ、これ。ちょっとやばいって。やばいって。ちょっと待って、左手。あれ？これ今どこにいる？もう何を持ってもようわからん。あー、これなんかすげえ戻ってる気がする。まあ、左手。あれ、戻ってるな。絶対戻ってる。やばいな、これ最後だな。もう回復できない。わお。やばい、死ぬ。やばい。これ一番やばいよ。このパターン一番やばいって。これ死ぬって。
しいな。 ちょっと待って、今全然マップがわからん。マップがわからん。ちょっと待って、これはだから結局上行くとここに宝箱があるけども、あそこに行く方法がわからんっていうのが一つ。どうしよう。とりあえずこっち進むんだけど、さっき左行ってダメだったんだよね。全然戻れなかったんだよね。わわ。あ、これか。結局ここは一緒なのか。うん。で、ここから右に、じゃあ右に行く方法。でもこれ多分散々こっちは来てんだよな。右行って下の方行って、で左の方に行くと、じゃあちょっと待って、こっち行ってみようか。こっちに来てたかどうかは分かんない。でもなんか全部同じ画面に見える、同じマップに見えるから何とも言えん。なるほど、ここか。で、ここに出てくると、あれだ、スペクターだ。ってことは、ここら辺はもう、しばらくこれでいいのか。このまま行っちゃっていいのか。じゃあ、次のポイントを見つけなきゃいけないってことかな。もしかしたらこれでちょうどよく抜けたところでこれが切れるとか、そういう作りになってたら美しいけど、どうでしょう？どうでしょう？この辺で切れてくれるといいんだけど、切れないな。あぶね。そんな計算良くなってないか。お、2回。ちょっと待って、ここはさっき左手で行ったが、この右手ね、右手。何もな。やばいな。この1時間の進捗はなんかアイテムを取りました、終わりみたいな、そんな感じに。なんも出てこない。ちょっとストーリー的になんか進捗が、まあ一応人が出てきてるから進んではいるけど、なんかもう少しこう画期的な何かがないと、ちょっと刺激弱いよね今日。あれ、こっちでいいんだっけ。右に来ちゃったけど、まあまあいいや。右じゃないか、あれ、右手、まあいいや。 そうかそうか、右手でいいのか、右手の法則でいいのか今回は。ちょっと待って、これは何もない。ほんと何もないな、やばいな。お、これでも前回来て
るか、来てる来てる。前回来てる、ここ。うん、絶対マップ書いてさ、マス単位でこのマス入ってないとかやった方がいいな。うん、やらないけど。これこれ、タイミング分かってきたね。わお。これさっき入ったなぁ。ちょっと待って、これ入らなかったらっていうのと、その前にあれだ、下に行ったらどうなる？おぉ、下に行ったらこれ、ちょっと待って、これさっき通った道か。なるほど。ちょっと待って、じゃあこれ右下行ったらどうなる？なあ。ってことはここに入ってなんかアイテムを探したりする感じかな。さっき左って右手だったっけ、あれどっちだ。ん、とりあえずこの後のマップの作りが、あ、ここに多分あの鳥人間がいたんだよね。じゃあ右手の法則でいきます。ん？ 50？ ちょっと待って、これあの橋は呪われておる。ティアアスリーンには誰も近づくことはできない。橋は呪われている。あの橋は呪われている。ちょっと待って、今右手の法則だったら合ってる。でもこっち来てないよね、多分前回あの洞窟入ってねえからな。じゃあ右手の法則で進みます。やばいな、今日は割とどこでもゲームも切れるな。結構死にやすいしな、フルパワーなのに、最大レベルなのに。うーん、同じマップずっとやってる感覚だな。体力が、体力が、ちょっと待って、今マジックがヒールボールで合ってるね。よしよしよーし。お、これは、これさっき来たところか。なるほど、これ橋の下をガーッと渡ったやつか。ちょっとこっちに行ってみようか。これ行き止まりだったっけ。そうだ、行き止まりだ。あれ、これ同じだな。じゃあどうしよう。同じだな。
同じだし、なんか道も一本道だ、ほぼ一本道だ。あ、こっちが、こっち行こう。やべえ、これ完全に戻ってるな。これスタート地点に戻ってない？でも多分ほぼ回った気がすんな。なるほど、これが呪われてるのね。これさっきのあれ使ったらダメなのかな。あ、いけないのか。あと何がある？マジック、これは？関係ねえか。呪われてるから何？何ができる？何がある？あと、関係ないな。なんか呪われてるのに効く魔法とかないのかな。サンダー、ファイヤー、魔法の杖、オカリナ、イスメール、テールストーン、これなんだっけ。どんぐり、ボンバード、ボンバードってなんだっけ。関係ねえ。わからんな。呪われてるからなんだって話だよな。で、ここはずっとあの一本道だったとこでしょう。あれ、この下って多分何もないんだよな。行き止まりだよね。ちょっと待って。オカリナでなんか一回戻った方がいいような気がする。でもこれわかんねえな。どこの、どのタイミング、でも死んでもいいんだけど。あいつを倒せばいい？なことないよな。関係ないよな。敵出てきたら揺れるよね。違った？あれ出てこねえ。出てこねえし。ふぅ。違うな。どっか行ってない場所あんのかな。
回ってるだけですね。回ってるだけですね。これはあのじいさんだよな。いや、なんかしてくれよ。なんかしてくれよ。頼むよ、なんかしてくれよ。え、ちょっと待って、これ上に行ったら戻ったんだっけ？上何もなくて左って戻るのか。ん？どっちだ？なんかアイテムあるのかな。やばいな、ちょっと、まあ死んだら死んだでいいや。やばいな、でも今日もうそろそろ諦め時だな。ん？今のじいさんとこだよね。ぐるっと回ってきただけだよな。やばいな、最高レベルでうろうろしてるだけのプレイ。やばいな、でも多分全部の、このマップだと全マップ多分通ってるよ。で、これで呪われてるってことは戻るしかないな。戻るしかないな。なんだ？どこに行けばいいんだ？ちょっとこれ多分もしかしたら次回かな。どこだろうな。なんとなくもうマスずらせば敵に、あ、出る、そういうことか、それが出てくるのか。そっか、あの辺で岩が出てくるの、スイッチがあるのか。おお、さてここだよな。このダンジョンもなんかまだ多分行ってない場所があるのかもしれない。やば、最後だ。もうこれ以上回復できないし、多分次死んだ時が今日の終わりかもしれない。行き止まりっぽい。わ、違った。ちょっと待って。全然わかんないぞこれ。わ、うわ、適当です。今回はなんか見つかるといいな的な感じ。わあ、何もない何もない、マジか。何もない。
絶対もうあの橋を渡るために必要な何かが手に入るといいだけなんだけど、私に何か用かね。お前さん、ティアス、アスリーンに向かうのかね。それじゃあ、わしが村から出るときに使ったこの魔導士の靴を履いていくがいい、よくといい。魔導士の靴、これだ。これですね。よし、これでなんかいけそう。しかし、あのティアスクリーンの城には絶対に近づかん方が良いぞ。いや、行きます。え、ちょっと待って、でも、ここ通ってないのか。嘘、ここ通ってないのか。いや、絶対通ってるよね。そっかそっか。っていうか、こっからどうしよう。これスタート地点だから、そっか、あそこまで行って、もう一回来たから、セリフが変わってんのか。フラグだな。普通にフラグだな、これは。いや、先に進もう。とりあえず先に進む。やばい、時間的にどうなんだろう。できれば先に進んで、次の宿屋みたいなところで、終わるがいいんだけど、でも今一回出たから多分セーブ、今の靴が手に入ったという体で進んでるはずだから、パスワードも。いや、だからここで死んでもまあ、とりあえずなんか進んだ感のある状態で次回を迎えられるような気がする。大体前回がちょっとね、いろいろ修羅場があったからね、怖いんですよ、長い時間プレイすると。途中で録画が失敗するんじゃないかっていう危険がね、怖いんですよね。わお、そっかそっか。よし。わわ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 、死ぬ死ぬ。 わわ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 
よし。これはどうやったら出てこないんだろう。あ、出てきやがった。避けたつもりが出てきやがった。でも、もう時間的にそろそろいけんのかこれ。よし、そうだよな、アイテム持ってれば履くも履かないもないんだもんな。あれでも橋渡ってなかったっけ。橋渡って、あ、そっか、下通ってただけか。そっか、下通ってたんだね。あれ、そうか、この下から左に向かってただけか。なんか橋渡ってたような記憶があるんだけどな。間違い、勘違い。おお、なんか来た。なんかわかん、よくわかんないけど、なんか来た。来た来た、新しいところに来た。ちょっと広いよ。広くて何をすればいいのかわかんないよ。ちょっと待って、宿や。困ります。早く出てってください。私は何も知りません。
ここに人が住んでいるのが知られたらまたモーダーが襲ってきます。このティアス・アスリーンのことが知りたければ城の東にある岩山へ行ってみればきっと一人の老婆がそこにいるはずです。その老婆は毎日その岩山へ行って一日中遠くを見つめているそうです。彼女はティア・アスリーンからバブ・モーダーにノックマー城にえティア・アスリーンからバブ・モーダーにノックマー城に連れ去られたのですが、アークというこの国の戦士に助けられたそうです。そうっすか、そうっすか。じゃあ東に行きますよ。東に行きますよ。しょうがないな。これはでも、なんとなくこう、逆に言うと、ここで死なないな。ここで死なないな。あ、これは？入れない。そっか、序盤のなんか、人がいなかった家とか、今行ったらいるのかなとか、思ってみたり。え？結構広いな。それはそれで広いな。閉じてるよ。ちょっとこれは、なんだろう、わかりにくいんで、また一番下まで行ってから一段上がって、左に向かってみたいな感じで、ちょっと舐めるように行きつつ。でもここで、こっから次回でいいのかな？そんな気もするよね。誰もいない。ちょっと、切り時が難しいな。ここでちゃんとここっていう記憶されるのかどうかが分かんないんだよな。そこが問題だよな。なんかアイテム1個でも取ればちょっと状況変わるんだけど、ここに今来ましたってだけでパスワードが変わってるかどうかが分からん。 このゲームのセーブ不安説っていうのがもう濃厚ですよ。あれまたいない。東か、東まで、東に誰かいるまで誰もいないのかな。参ったな。参りましたね。今日は大丈夫です。そんなに長い時間やらないと思うんで、大丈夫です。ただなんか見つけて、ちょっとこう、進展した感がないとちょっと厳しいんだよ。だって MP がないからさ、今、ポーだっけ？あいつも呼べないしさ。いやー、だから入れないんだよな。これは参ったね。お。いた。バブモーダ女王を倒すために来られたのか。それならここでゆっくりしていってください。あ、これでなんとなくフラグになるのかな、この回復って。なるほど。ちょっと回復は見つけたからいいんだけど、ここから始まるかどうかわかんないな。とりあえず、なんかイベント進展したよ、アイテムもらったよ的な確証があって、やっとやめられる感じかな。いねえし。マジか。まあ、ここか。でも、もう上に行くだけか。よーし、じゃあちょっと上に行って。あ、この際だから、あれ？城だ。城だ。ちょっとやめ時がわからん。なんだ？ああ、こういうパターンで東側に人がいたのかもしれない。こっちは、方向的にはさっきの場所から北だけど、感覚的に西って言い方もできなくもないから、この後東に何かあるんじゃねの？ でもその後どうやったらこれ死ねるんだ？ いや。東だよな。
結局回復しちゃうし。ちょっと待って、なんか進んでるよ、なんか薄暗いよ、何これ、薄暗いよ、何これ、ちょっと待って、ちょっと待って、今もう一回ダメージ食らったら多分心落ちなく今日パスワード取れた。何なんだろうな、終わるタイミングが分かんないけど、この薄暗い何かが、おこれだ、ノックマージョ、お前さん、あの悪魔の住む城へ行きなさるのか、やめた方がいい、それよりも神の予言を信じて待つのじゃ、いつの日か選ばれし勇者が現れてその悪魔の力を封じ込めるという、わしはその日が来るのをこのノックマー城の見える岩山でずっと待っているのじゃ。いやだからさ、俺なんだよ、俺なんだよ、俺、これどうしよっか、なんか明確にアイテムかなんかが欲しいんだよ、アイテム、やめ時というを考えるとアイテムはもらえないとちょっと今やめていいのかよくわからん。でもあのセリフはフラグっぽくないんだよね、あのセリフはフラグっぽくないから、これが行き止まりだったっけ、だからでもこのマップを どうする。結局なんだかんだ言って1時間でスパッとやめられないんだよな。これやめられないよね、どう考えても。まあこの明るくなる暗くなるは単にこのマップの移動とともに起こってるからあんまり気にしなくていいことは分かった。で、こっちか。あ、違う違う、これで、こっちか。行ってないのはこっちか。おー。またダンジョン？ちょっと待って。ちょっと待って、このダンジョン攻略するのはちょっとまずくないか。ちょっと待って、このダンジョンを攻略するのは、でもなんかアイテム、よし、これだ。宝箱には何も入っていない。嘘だろう、しかも宝箱は塞いでんじゃん道、なんかいやらしいよなあの塞ぎ方、マジか、何もねえじゃん、ちょっと待って、何これ、これやめるしかないのかな、まあ、ちょっとやめよっか、じゃあもうこれで出て、でどっかでちょっと一回やられよう、これ避ける方法ってないのかな、例えばなんだろう、スペクターでこうアイテムになってもこれアイテムになって通れたりしないのか、くそマジか、これはなんかないのかな、ファイヤー、あ違うな、マジック魔法の杖、消えないな、そういうもんでもないんだよな、しかもこう敵出てこない、何なんだこれ、ちょっとこれは何か持ってこなきゃいけないとかちょっと違ったギミックがあるのかもしれない、参ったな、わかんねえ、あのおばあさんにもあったけどわかんねえ、ちょっとどこでこれ、ここでやめるとどこで何が、あ、入れんじゃん。マジか。入れんじゃん。ちょっと待って、入れんじゃん、これ。いや、まあ普通にこれでゲームオーバーになったらやめよう。それでいいや。それか、アイテムを一個でも取ったら、ちょっと一回出たいな。ああ。
宝箱ないね。やばい、これを回進めちゃうんじゃない やばいな。やばいな。またこの、今度は反省したつもりがまた2時間コースになってんのかもしれない。ちょっと待って、これちょっとこれ以上やっちゃダメな気がする。アイテムくれ、アイテム。あ、違う。アイテムがあれば、アイテムがあれば、ちょっと心落ちなく終わりにできるのに、どこでセーブされてるかわかんないんだよ。出ないな、アイテム。お、俺はこのティア3の戦士アーク、もしやお前は伝説の勇者か。そうか、神の予言は本当だったんだ。この先の部屋にエボシスクという怪物がいるのだが、俺の力では倒すことができん。俺のカイザーソードをやろう、ビロー。お前ならあの怪物を倒すことができる。カイザーソードを手に入れた。ちょっと待って、頼んだぞビロー。どの部屋、この辺先、ちょっと待ってちょっと待って、いなくなったし、ちょっと待ってちょっと待って変な話なんだけど、このカイザーソード83、よし、これでちょっと一回出て今日やめにしよう。多分これ以上続けるとちょっと、あ、間違えた、アイテムじゃない、マジック間違えた。一回こう出たいんですよ。出ないと多分ここだとね、セーブされてないんだよ。だから一回出て、もういいよ、もう経験値も何も稼げないから、いいっす。いいっす。あれ？あれ？上だよね。よしよしよし、これだこれ。よし。多分これで、これで多分セーブされてると思うんで、これで心置きなく、まあちょっと今日はここでやられると。結構残酷なんだよなこのゲーム。なんでやられなきゃいけないの？パスワードを取るためですよ。はい、ということで、はい、これ下にねアイテムとか表示されてくれるといいんだけどねと贅沢言っちゃいかんか。はい、ということで次回続きをやります。はい、ということで、このチャンネルに応援いただける方はグッドの評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。また僕に質問があったり、こんな企画やった方がいいよとか、こういう理由でこんなゲームプレイした方がいいよなどアイデアがありましたら、ぜひコメントください。また動画の拡散、 SNS での動画の拡散よろしくお願いします。以上、酒缶でした。